係者は BBC がアメリカで提携する CBS ニュースに対して、トランプ陣営スタッフの一部はプロフェッショナルな態度を取らず、墓地職員を言葉で罵倒したほか、体を使って威圧したと明らかにした。トランプ氏とその陣営は3年前、経営者は BBC がアメリカで提携する CBS ニュースに対して、トランプ陣営スタッフの一部はプロフェッショナルな態度を取らず、墓地職員を言葉で罵倒したほか、体を使って威圧したと明らかにした。トランプ氏とその陣営は3年前にアフガニスタン